ご覧の通り、昨年は新型コロナウイルス感染症の拡大による混乱に始まりました。そして先行きが見えない不安とともに幕を閉じた1年になりました。この間、多くの方々が以前は想像していなかったような生活を送り、数々の変化を経験されたものと思います。一連の経験や困難の中から新しい変化の兆しが芽生え始めているのも事実であります。それらを糧に新しい時代を切り開くことが企業経営者として今の時代を生きる私たちの役割だと思っています。その責任を重く受け止め、大きな励みを胸にして経済同友会代表幹事として2期目の責任を全うしてまいりたいと思います。本日は経済同友会の長として会員の皆様、そして社会のステークホルダーの皆様とともに何を目指し、何に取り組んでいきたいか、私の声をお伝えしたいと思います。コロナ危機を契機とした社会変革の推進という観点ですけれども、新型コロナウイルス感染症がもたらした混乱は、日本の現状や課題をより一層明らかにしました。本来、課題解決に向けて世界でリーダーシップを発揮すべき日本において、まさかと言いたくなるような出来事が相次いで起こりました。緊急事態宣言下での給付金の支給の遅れ等から、データやデジタル活用の先進国との日本の圧倒的な差が改めて浮き彫りになったと思います。感染症対策の切り札であるワクチンの開発競争においても、日本の存在感が薄く、ワクチン接種の進捗も全対象者の 0.9% でとどまるなど、一部新興国にも遅れを取っているという状況であります。政府のさまざまな方針と地方自治体等の執行体制の相互、意思決定の混乱、これらが今回日本が誇るべきである現場力の発揮を阻害しています。また前例のない危機を克服するためとはいえ、昨年度だけでおよそ73兆円もの国家予算がコロナ対策に投じられました。これらに対する説明や将来世代にのしかかる負担への対応がいつ示されるのかも現在では全く見通しが立っていない状況であります。このようにコロナ危機を経て、私たちは日本社会の思わぬ脆弱性や先送りしてきた問題の付けの大きさと、その課題をまざまざと実感することになったと思います。その一方で、今回の危機を契機に新しい社会の姿を示唆するような変化も始まっています。人と人との接触が制約される中、さまざまなオンラインツール、オンラインサービスの活用が飛躍的に広がりました。リモートに象徴される新しい働き方、これからの社会、これからの時代のコミュニケーション、あるいは消費の姿が社会に広がりつつあります。場所や距離の制約にとらわれず、人々がそれぞれの価値観に応じて働く、あるいは生活をするライフスタイルや、その機会を追求する可能性が大きく変化し、開かれています。デジタル庁を設置して、社会全体のデジタルトランスフォーメーションを推進する政府の方針のもと、こうした変化が今後一層加速していくことが期待されます。また、子どもや子育て政策を一元化して扱う子ども庁の創設も、少子高齢化による難局を今度こそ打開すること、府省庁横断的に政策を推進すること、これらに向けた対処として前向きに受け止めて良いと思っています。今私たちに必要なのは、このような変化をさらに前進させる覚悟です。いわばコロナ危機を機会として社会変革を進めることが日本にとっての大きな巻き返しの機会だと思っているところであります。不確実性の時代において、ありたい日本の姿を描くこと、すなわちコロナ危機以前から国際社会は、グローバル資本主義と破壊的な技術革新がもたらした社会の分断や、その影の克服という課題に直
しています。そしてこの度のコロナ危機を経て、この課題問いはますます重要性や緊急性を増してきたと感じています。従来の資本主義や民主主義だけでは、今回のような危機、人類社会の長期的課題を解決できないことは明らかです。また世界共通の危機のことであっても、米中対立に起因する国際社会の緊張は依然解消されるどころか厳しさを増しています。そんな中で、安全保障、経済、先端技術、地球規模課題の解決能力など、さまざまな局面での競争が絡み合って切磋琢磨しています。このように複雑性、不確実性が高まる時代に必要なことは、所要の環境や変化への適応だけではありません。むしろまずは自ら進みたい方向、ありたい姿を具体的にイメージし、その実現に向けた戦略をしっかりと立てることだと思っています。私はかねてから日本は世界から見ていてほしい国、いなくては困る国、これを目指すべきだと呼びかけてきました。それはグレートリセットという世界共通の課題を乗り越えて、その先にある新しい資本主義と経済社会の姿を描く力が日本に備わっていると信じているからであります。日本には長年にわたって磨き抜かれた技術力、世界を魅了するソフトパワー、質の高いリアルデータなど、これからの成長の源泉となり得るさまざまなリソースがあります。それに加えて、三方よしの哲学に代表されるように、利己に徹することなく、全体の調和や公益を重んじる精神性、すなわち公の心が人々や組織に深く根付いていると感じています。また現在の国際環境の下で、自由、民主主義、人権、法の支配といった普遍的価値を講じる日本のような国が、経済的な活力と国際的な影響力を維持、強化していくこと、このことの重要性はますます高まってくると思っています。このように日本が持つ潜在力を解き放ち、世界的な課題に対する対やロールモデルを提供すること、それによって世界から必要とされる国である、そういったことこそ、世界に対する日本ならではの貢献であり、私たちがこれから目指すべき方向性だと思っています。いてほしい国、いなくては困る国、これを次世代に、将来に向けた選択をする必要があります。日本という国の価値を持続的に高めていくことや、その取り組みを通じて国民の安全と豊かさ、幸福を担保するため、何をすべきかを考え、それを実現するための国家的な戦略を策定することが今まさに急務だと思っています。世界に目を向けると、私たちを取り巻く環境は極めて複雑で厳しさを増す一方です。先日の先日行われた日米首脳会談からも明らかなのに、経済、技術、安全保障、そして新興国、途上国の開発まで、ありとあらゆる要素が国や地域間のせめぎ合いとなって結びついていっています。このアリーナにおいて、米国では GAFA という強大なプレイヤーが、時に政府と摩擦を起こしながらも、新しい市場、新しいスタンダード作りを牽引していきます。一方の中国は、強力な国家主導体制のもと、時にメガベンチャーの力や豊富な資金力を駆使して、刻々と多くの国々地域に影響力を浸透させていっています。こうしたグローバルパワーを前に、日本の場合は政府と企業いずれの力だけでも一つの力では立ち行かないことは明らかです。政府と企業が共通の目的のもとでそれぞれの役割を担い、日本の存続、そして国としての
価値向上に取り組むコーポレートジャパン、この確立を目指す必要があります。ただし今私が申し上げたコーポレートジャパンは国家の内部方針と指導のもとに、それに企業が付き従う、いわば高度成長期の日本株式会社とは全く異なる問題です。むしろそれとは反対に、企業がビジネスの力で実現したいこと、社会にもたらしたいインパクトを政府がきめ細かく汲み取り、現場、現実に目指した実践地に基づいて国としての大きな構想を決定するという関係性です。これまでも官製のいわば政府主導による精緻な成長戦略が数多く描かれていましたけど、残念ながらそれらが目に見える成果を上げたという実感は私にはありません。それはこれまでの国家的な戦略立案のプロセスに民間セクターという担い手の関与が不十分だったためではないでしょうか。これからの国家戦略の策定実行に民間セクター、特に企業の実践地を生かすべきだと考える理由がここに2つあります。1つは、確実な将来や明確な方向性が見えない VUCAの時代になって、国が進むべき道を示すのはより良い社会、より良い生活を求める多様な人々の望みだと思うからです。そしてそのような多様なステークホルダーが求めるものを汲み取って、それに対する解を提供することはまさに企業の本質に行われません。ステークホルダーキャピタリズムへの転換を唱える声が米国でも高まっていることや、 SDGs に応え社会と自らの持続可能性の両立を追求する、このことが企業にとっても大命題になっていることは間違いありません。ここにもう一つの理由があるわけであります。そしてもう一点申し上げたいことは、新しいコーポレートジャパンについて申し上げたい理由でありますけれども、戦略の進化は提案よりも実行し成果を出して初めて発揮されるものということであります。いくら正しい方向性や戦略をたくさん作っても、その達成にあたってリソースを割き、結果を出すために知恵を絞る現場、これがなければ意味はありません。戦略の実行を達成するには、その動機と現場両方を持つ企業のコミットメントが不可欠です。このように企業には日本の国家戦略の形成と実行に合う大きな責任があります。そしてそれを全うするための第一歩は、過去や現在に最適化されたビジネスモデルや組織の在り方を自ら破壊する覚悟を持つことだと思っています。私と親交のあるイスラエルのある経営者は、破壊せよ、さもなければ破壊されよ、Disrupt or be disrupted というスローガンを部屋に掲げています。このような覚悟こそ今の時代の企業経営者に求められる資質だと思っています。経済雇用界、現状をこの会にいまして、私は変革者や実践者の集団という経済雇用界の立ち位置をより一層鮮明にしていきたいと思っています。経済雇用界の価値は、現役の経営者がそれぞれの実践に基づく課題認識を共有し、時には意見をぶつけ合いながら当事者として議論することにあります。この独自性を一層際立たせるために、経営トップを中心として企業経営委員会を設け、自己破壊を厭わず社会変革を牽引する企業のダイナミズムをかき立てる方策について徹底的に議論していきたいと思っています。また大学会議者陣として新設する新しい経済社会委員会では、日本の独自性を起点として多様なステークホルダーの利益を交換し、その共感に支えられた資本主義の在り方を検討します。また成長戦略強化実行委員会では、国家戦略と企業の関わりや、先ほどのコーポレートジャパン、これの確立に向けた新しい仕組みを検討し、実践的な議論を進めていきたいと思っています。そしてそのような志を持つ企業経営者の集合体として、経済同友会も次なる進化を目指します。経済同友会はこれまでも企業経営者が相互に研鑽に励む教室、
というところから経営という立場へ、経営という立場から社会に働きかける運動体へ、そして時代の変化をつかみ改革を呼びかける行動する政策集団へと絶え間なく進化してまいりました。日本がこれからの経済社会のロールモデルを示す中で、私たち自身が考える社会の姿、その実現に向けた経済団体の役割についても熟慮を重ね、今の時代に即した私たち経済団体のミッションを再定義したいと考えています。これから皆様と共に目指したい変化の方向が2つあります。1つ目は企業経営者による政策論議を踏まえ、その実現実践に取り組む Do タンクへの進化です。経営者同士の議論にとどまらず、多様なステークホルダーを巻き込み、社会や政策決定プロセスを揺さぶるような力を発揮していきたいと思っています。昨年9月に発足しました未来選択会議はその重要な器です。未来志向の民主主義、環境エネルギー政策、財政と政策保障等、日本の将来を左右する重要課題を取り上げ、自由で開かれた議論を巻き起こし、その論点と選択肢を世の中に示してまいりたいと思います。もう一つは次代の経営者を育成する場、いわばトレーニングタンクへの進化です。大企業、スタートアップ等、組織の壁を越えて次世代のリーダー等が、リーダーたちが交流し、そして第一線で活躍する経営者と直接対話する場を設計、社会変革を担う経営者、すなわち私たちの同志を増やしていきたいと思っています。この目的を達成するために、経済同友会の組織力を一層強化することが不可欠です。そのために昨年スタートさせました経済同友会の目標改革委員会、通称在り方委員会、ここで組織の在り方、会員構成の在り方、事務局の在り方を総合的に検証し、私たちの新しい時代のミッションにふさわしい組織の変革を取り組み、お手を申し上げたいと思います。私のミッションはこれから2年かけて企業経営者として、そして経済団体として、私たち自身の進化と変革の道筋を今から示していくことになります。会員の皆さんとともに試行錯誤を重ね、社会のステークホルダーの皆さんと率直に語り合いながら、共に前に進んでいきたいと思います。皆様のますますのご参画、ご支援をよろしくお願いいたします。ありがとうございました。